はじめまして。今回、クリエイティブウォールで展示をさせていただきます山田亜美と申します。よろしくお願いします。今回の、作品展に掲載している写真は、16点ありまして、すべて私がすごく感動した風景とか光景を主に選出してます。なのでこれの写真を見て一つでも自分の記憶の中にこういう似たような光景があったり、その温かい空間みたいなものがあったかなっていう、そういうその自分への問いかけみたいなものになったり、ちょっと公園でも明日散歩して日光浴でもしてみようかなとか、そういうちょっと明るい気持ちになって行動してみようっていうようなきっかけに なるような作品になってくれていたら嬉しいです。この作品自体は全部昔の60年前のこのオリンパスさんでの時に出されたオリンパスペン EE2 っていうフィルムカメラを使ってまして、でそのカメラのコンセプトもやっぱりその面白くて、日常のその記録っていうのが大事なんじゃないかっていうので生まれたような作品、その製品っていうのを調べて分かったんですけれど、やっぱりそのコンセプトと、その製品のコンセプトと、その私のコンセプトもすごくちょっと近いものがあるなと思って、面白いカメラだよ、フィルムカメラだよっていうのも伝わったら嬉しいです。で、そうですね。今すごくフィルムカメラまた人気になってると思うんですけれど、まあ、そういうそのフィルムの製品を使って、そのメーカーの色を知ったりってするのもまた面白かったり、いろいろそのカメラの楽しみ方も選べる時代になってきて、すごく面白いんじゃないかなと思います。ちょっと散歩行って日向ぼっこして帰ってきたみたいな気持ちになってくれれば嬉しいです。なのでぜひ見にお時間がある方はぜひ足を運んでみてください。待ってます。